クラゲ。夜の繁華街をよたよた歩いていた。各地の騒音がぐるぐる渦巻き、狂った電飾がチカチカ瞬いていた。酔っていた。ふにゃふにゃだった。まるでクラゲみたいだった。波に揺られるまま漂うだけで、冷たく発光したって注目もされない。触手を伸ばしても虚しいだけだ。あなたは神を信じますか？ふん、おめえが信じられねえよ。お兄さん、いい子がいるんだけどさ。いい子ならこんな町から逃げるって。ねえ、私と遊ばない？病気の感染遊びでしょうか。構わんでくれ、ほっといてくれ。俺はクラゲなんだから。骨も生体もない。心臓さえない。胃袋はある。なぜなら吐き気がする。うう、気持ち悪い。歩道の端にしゃがむ。俺を見るんじゃない。喉の奥に指を突っ込む。口からしょっぱい水があふれ出る。塩水の胃液だ。歩道に広がるしょっぱい水たまり、どんどん出る。止まらない。戸惑う善良なる通行人。車道にまで広がり、タイヤがきしむ。警笛が鳴り響く。さらに街を飲み込み広がってゆく。どこまでも伸び続ける水平線。海だ。目の前に海があった。磯の香り、潮騒が懐かしい。俺は嬉しくなる。もうすぐ海面が口まで届く。このまま海に溺れたら本当にクラゲになれるかもしれない。